こんにちは、ママルコです。今回は5月17日からスタートするミーツアーのトレーラーを分析していきます。まずはコースについて。新コース GC キノコブリッジが初登場ということで、トレーラーを見てみると DS でリメイクされた時にはなくなってしまっていたキノコカーやボムヘイカー、そして花ちゃんカーが復活していて、さらに橋の上のダッシュプレートも復活していけるようになっているのは嬉しいですよね。もう一つ気づいた方もいると思いますが、新たなルートを走るパックン神殿さんも来ています。マリオカート8デラックスのコース追加パス第5弾がそろそろ発表されるんじゃないかなというタイミングなので、 GC キノコブリッジもパックン神殿ももしかしたら追加されるかもしれないですね。動画の最後に GC キノコブリッジの走行動画も載せるので、どんなコースか知らない方はぜひ参考にしてみてください。リーグ戦には新コースの GC キノコブリッジとパックン神殿さんは前半後半どちらにも入ってくるんじゃないかなと思います。その他には SFC チョコレート、 Wii キノコキャニオンが来ています。ピックアップショップには赤ピンクの新マシンと、チェッカーフラッグのような赤ピンクの新グライダー。今日のピックアップに高確率で並ぶカスタムはペンギンキノピコ、ポチ、白キャサリン、ボスパックン、ピンク兵法忍者、アイスクリームバン、トロピカルトラック、白キャサリンターボ、フラワードッカン、桜丸。リーグランキングの上位報酬にはルイージミースーツ、ハテナブロックミースーツ、新マシンの緑とゴールド。ゴールドパスやスペシャルオファーなどの課金要素は G フォースの形をした黒と赤の新マシン、チェッカーフラッグ柄の緑、ゴールドの新グライダーとオリカブトのゴールド。ミースーツは第32弾、今回は2体追加されます。前回に引き続きクッパ7人衆からレミーとモートンのミースーツが初登場。スペシャルスキルはキャラと同じ、レミーはシャボン、モートンはジャンボバナナです。今回も予想が当たりました。第33弾のミースーツのシルエットがこちら。ずっと待っていたという方も多いんじゃないでしょうか。左側はデイジーですね。右側はノーマルな形なのでピンクミースーツかなと思いますが、ウェンディはどこへ行っちゃったんでしょうか。クッパ7人衆のうち1人だけまだミースーツが出てないですね。前回のトレーラー分析でも言いましたが、ラリーウィンターみたいにウルトラレアの新衣装でウェンディが新登場するときに一緒にミースーツも追加されるような気がするので、楽しみに待ちたいですね。スペシャルスキルはどちらもハートかな。以上、ミーツアーのトレーラー分析でした。あくまでも予想なので違っていても許してください。チャンネル登録、高評価、Twitter のフォローもしてもらえるととっても嬉しいです。それでは最後に GC キノコブリッジの走行動画です。どうぞ。